そうなのよ。温まってよかったって。そう、今日お話し会だったんですけど、昨日もお話し会 で今日もお話し会で、で昨日はね会場暑かったんですけど、今日行ったらなんかめっちゃ寒くて、おにしそう、なんか体が冷え切っちゃってて、そうずっと寒い寒い言いながらさ、そう今日お話し会してて、で帰ってきて とりあえずお風呂入ろうと思って、お風呂入って温まってきました、体の芯から。そう今もう暑いそう今もうあっちっちなんですよ、温まりすぎて。そう会場がね今日寒かったんですよね、なんかそう、同じ場所って、そう同じ場所だったんですけどね、それは冷房効きすぎってことって。なんかでも昨日は暑かった気すんねんけど、今日お店が短パンとか T シャツとかだったからかな。でもさ、そう足冷たくなっててさ、そうずっと足をこうやってスリスリしながら今日はこうやってそうお話し会してた。そうでもだいぶ温まりました、お風呂で。お風呂を何度設定なんですかって。お風呂は冬は42度設定で夏は41度設定です。だから膝が見えたのかって。膝見えてた、そうこうやって寒いなと思いながら、今見えてないから、そう足をずっとスリスリしてた、冷たくなってて。そうやっぱ下冷たい空気がさ下に行くからさ、そう寒い寒いと思って。そうそうだ、今度から上着持っていかなきゃ。膝掛けいるとは思わないもんね。でそうなのよこの季節に膝掛けいると思ってなかったからさ、そう寒くてはこれ持ってこればよかった、カーディガンかなんかと思って。そうなの、外はあっちあっちやでーって。それからね帰り道外がね心地よかった、暑かったけど、足先がねめちゃめちゃ冷えるタイプなんですよ、もともと。そうだから余計だったのかもしれないけれど、そう、冷え性って。そうなのね、だから美味しい冬とかすごいよ、足先マジ氷。そうすごいの、そう冬とかはね。そうだからゆるゆるのね靴下が、ゆるゆるでモコモコの靴下が手放せないんですよ冬は。そう足先冷えるとねニキビとかも増えちゃうから良くないんですよ。でもただの靴下だとなんか循環が悪くなるみたいな、なんかキュッて捨てる靴下だとなんかそう閉まるから寝てる時はあんま良くないみたいな聞いたことあって、実際は知らんけど。だからゆるゆるのふわふわの靴下を履いて寝るようにしてる冬場は。そうなのよ、寒いよね。クーラー
クーラー効いてるところにいることが多いからさ、うん、あ、今月渋パラないんですねってね、結局なくなっちゃった。本当は他のメンバーとかにもちょっといろいろお願いしてたみたいなんですけど、結局なくなっちゃったみたい。そうなんですよ、ごめんね、今月の渋パラないんですよ。そう、再放送でございます。そう、ママだってあったよ、ごめんね。そう、お仕事がね入ってしまってっていうか撮影があって、そう、そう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 、だから今月はないんですよ。また来月楽しみにしててください。そう、お仕事頑張ってきます。眉毛綺麗ですね。ほんまに？今お手入れしてないからボッサボッサ。やだ。そうなのよね。だからあんま見ないで。もう少しでお盆が終わるやって。ねえ、そうなのよ。おにしもね、昨日知った、今お盆なんだって。そう、昨日知った。みんな帰ってた、実家に。お話し会聞いてたら、お盆っていつまでなんかねって。あ、15日って聞いたよ、おにし。あれ違うのかな。そうなのかしら。あ、16だって。お盆の感覚全くないやって。ねえ、そうだよ。あ、15だって。あれ、人によりきり、お盆って。あ、地域によるかもよって。あ、そうなんか。うん、私もお盆、まあお盆帰れないっていうのは分かってたけど、入りたいな。そう、みんな帰ってた、お話し会。あとさ、みんなさ、お寺とかさ、神社とかに行った時にさ、お寺とか神社とか、なんか例えばお家にあるさ、やつとかでさ、あのチーンみたいなってやるの、なんていう。とか、お参り、お参り、お参りか、お参りっていうのか。いや、なんかさ、今日なんかその話をね、ファンの方としてて、まあなんか普通に話の流れで、なんか神様の話をしてたのかな、なんか私が何万ちゃんって言ったの。何それって言われて、これ関西弁なんかな、まんまんちゃんって。まんまんちゃんしに行こうみたいな。あー、言うねーやって。ほら、やっぱ言うよね、これ関西弁。
あ、やっぱ関西弁なんや。初めて聞きましたって。あ、でも関西だけど聞いたことないって。あ、使う、あ、でも使う人もいるね、まんまんちゃんって。これ何なんだろう。これ何なんだろう。そう、あ、自分もまんまんちゃん、長崎だけど言いますよって。意味は何って。なんかこうやって神様にお願いかなんか、なんかそういうことをもんじは言っててんけど。あ、ナムアビ、ナム、ナムアビ、ナム、これ言えへん、ナムアミダ仏のことらしいよって、まんまんちゃんって。へえ、それの方言ってこと。え、でも九州の人も言ってるって言ってるな。そう、おばあちゃんがね、まんまんちゃん死に行かなって言って。へえ、あ、小さい子が言うやつ。あ、幼児言葉やって。へえ、そうなんや。へえ、あ、そうなの。あ、関西弁幼児語って出てきたって。え、関西のちっちゃい子が使うってこと。あ、そうなんや。あとさ、あれもびっくりしたの。もしこれさ、昔話したことあったっけ。でも絶対さ、9年目でさ、絶対話したことあんねんけど、大西の頭から抜けてたんかな。乳麺ってさ乳麺って奈良だけなの、あれ。え、そんなことないやって。そうなん。全国やろうって。あれ、え、どこにでもあるよって。え、なんかさ、この間さ、お友達とお話ししてたのよ、電話で普通にね。で、乳麺食べたいみたいな、じゃあおいしが暑いからそうめん食べたいみたいな話してて、あ、でも乳麺もいいなみたいな言ったら、乳麺って何みたいななって、え、みたいな、乳麺なんか初めて聞いたみたいな、それ絶対奈良の食べ物でしょって言われて、調べたら、まあ、奈良の郷土料理に乳麺ってがあったから、え、これ奈良の食べ物なんて思ってびっくりしてて、今日あのお話し会で奈良出身の子に、それ乳麺って奈良だけらしいでって言っちゃった。おし、じゃ嘘ついちゃったじゃんその子に嘘ついちゃったじゃん、ごめんどこにでもあんのかい。何それ、騙されたわせやんな、乳麺って。いや、俺びっくりしたの。なんやねん。なんで。あったかいそうめんだよねって、そう、あったかいおそうめん。なんで。その子に電話するときやったら言ったら全国やんけってまあねん、言わなすよ。ゆめおいしいよね、大好き。おにし、なんか
すっごいめんどくさい時とかさ、自炊がお味噌汁あ残り 20% やって充電がやってパーン、もう11時だもんね。もうそろそろじゃあ終わろう。そうでね、あのあれですよ、そう自炊がすっごいめんどくさい時とかはお味噌汁炊いて、そこにおそうめんをバーってぶちまけるの。美味しいそれだけで美味しい。ん？そうめんを炊くって言うんだねって。そうめんを炊く？おい、そんなん言った今おそうめん炊かないよおそうめん炊かない。ご飯炊くけどおそうめん炊かない。お味噌汁炊くって言ってたって、ごめん疲れてんのかなちょ聞いて、そんな話もしたい。おにしきょうびっくりしたの。あのケータリングがあってね、お弁当があって、その横にちょっとあのおにぎりとかさ、あのコンビニのパンみたいな、なんかちょっとしたケータリングみたいなのあって、で小休憩があってさ、でその時に なんかお腹空いたから取りに行ったので、わこのおにぎりめっちゃ美味しそうって言いながら取って、で一回自分の席に戻ってたので、パッて見たら大西が持ってたのがね、ソーセージチョリソーパンみたいなでさ、あれ大西おにぎり美味しそうって言ってたのにパン取ってるみたいなマジびっくりした自分で。そうあれみたいな、美味しかったんけどさ、全然おにぎり美味しそうって声出して言ってたのに、そうパン取ってたからびっくりしたの。あやねの写真であったやつだって。あそう高橋と写真撮った、うそまあでもちょっとね、明日も朝早いので今日はこの辺で終わって、もう携帯も残り 20% だし寝るわそうびっくりしたわマジで自分で。ということで、じゃあランキングの方を1位の方から読んでいきたいと思います。いきますよ、1位コバアットマーク大西おしさん、ありがとうございます、イエイ。そして2位がハギハギアットマークももちゃん大好きさん、ありがとうございます、イエイ。そして3位がライオン丸さん、ありがとうございます、イエイ。そして4位が KITT アットマーク2日間お話し会楽しかったよさん、ありがとうございます、イエイ。そして、5位がエイトさん、ありがとうございます、イエイ。そして6位がサトチアットマーク大西軍さん、ありがとうございます、イエイ。そして7位が河内さん、ありがとうございます、イエイ。そして、8位がよっちゃんゆうさん、ありがとうございます、イエイ。そして9位が、マークンアコードアットマーク太田軍大西空挺団さん、ありがとうございます、イエイ。そして、10位がワイマツアットマーク428お話し会ありがとうさん、ありがとうございます、イエイ。そして、11位がカッキアットマーク大西軍アットマーク楽しかったありがとう&60枚目3時13時までさん、ありがとうございます、イエイ。そして12位がそらひこアットマークさくももさん、ありがとうございます、イエイ。そしてラスト13位がまゆゆかちゃん、ありがとうございました、イエイ。ありがとうございます。ぜひぜひよかったらお話し会も、次回のリップグロスのお話し会もぜひぜひよかったら遊びに来てください。よろしくお願いします。ということで本日はこの辺で終わりにしたいと思います。もしも髪の毛乾かしてちょっといろいろして寝ます。でははい、いきなりですが質問です。皆さんの好きな色は何ですか。んでもでもやっぱりそこはせーの、ももあ、あ待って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 、あーぶねあーぶね
みんな終わろうとしないで。みんな忘れてない？みんなショールームの貢献度ランキング、ちょっと待って、この携帯にあるんだよ。ちょっと待って、メモ、メモ帳。お、まず用意いたします。で、一瞬ちょっとメモってくるから待ってて。ごめんし、一瞬待っててね。でん、あ、お、バグってしまうか。お、ただいま。危ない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 。言ってくれた方ありがとう。すっかりうっかりこっかり忘れてた。ということで、じゃあちょっとこの間のタイミングで読めなかったんでございますが、なぜか大西が今回少し前にやっていたショールームイベントの貢献度ランキング100位から1位の方を読ませて、いただいたつもりだったのですが、なぜか45位から42位の方かなの方々の名前をなぜかすっ飛ばすということが起きてしまっていたみたいで、ほとんどの皆様も気づいていなく、ほんとたった一人の方が気づいて、昨日お話し会で教えてくださってという、なんとも偉いことをやらかしてしまったと思い、ちょっと本当に失礼いたしました。昨日明日読むと言っていたので、今から読ませていただきたいと思います。では45位から42位までの発表でございます。いきますよ。45位、 ZR7S アットマークダブルももかおしーさん、ありがとうございます。イエイ。そして44位、食いしん坊しおりさん、ありがとうございます。イエイ。そして43位、まここさん、ありがとうございます。イエイ。そしてラスト42位、 RTO アットマーク大西郡マリアさん、ありがとうございます。イエイ。はい、ということで、45位から42位までの皆様のランキング発表でございました。改めましてショールームイベント応援してくださって本当に本当にありがとうございます。イエイ。あー危なということで、では今日はこの辺で終わりにしたいと思います。では、はい、いきなりですが質問です。皆さんの好きな色は何ですか？んでもでもやっぱりそこは、せーの、桃色。はい、ありがとうございます。奈良県代表の大西桃花でした。今日も見てくださった皆様本当にありがとうございました。ではおやすみなさい。バイバイ。おやすみ。バイバイ。